意味がわかると怖い話。冷蔵庫のメモ。仕事から帰って冷蔵庫を開けたら扉に付箋が貼られていた。牛乳買ってくるの忘れずに。俺こんなの貼ってたっけ。疲れてたし自分で書いたのかと思ってそのままにした。翌日も違う付箋が貼ってあった。ゴミの日だよ。手書きの文字は俺の筆跡に似ていたけど微妙に違う。気味が悪くなって念のためキッチンに隠しカメラを設置した。帰宅して確認すると冷蔵庫を開ける自分が映っていた。でも俺その時間は外にいた。